こんにちは、こんばんは、おはようございます。アラフィフでございます。デッドアイランドディフィニティブコレクションより、デッドアイランドディフィニティブエディション、続きをやっていきます。プレイステーション4の北米版でございます。このシアンさんは、うちのかみさんということで、やっていきます。まあ、このゲームはかなり残虐表現ありますんでね、18歳未満の方とかそういう表現が嫌いな方はちょっとご覧にならない方がいいかと思いますんで、その辺よろしくお願いいたします。続きですね、やっていきましょう。ダクトテープ、実はですね、この続きを一回撮ったんですけども、録画の調子が悪くて、もう一度同じ場所からの撮り直しということになっております。ご了承ください。はい、なんかアップグレードクリエイト、何もないからクリエイトはできひんし、そういうことで、リペア、一応持ってるものリペアしておきました。直しておきましたね。では続きをやっていこうと思います。メインクエストですね。シナモイのおっさんのところから言われたその、ライフガードタワーのキーカード、開けるためのキーカードを取ってきてくれという依頼だったんですが、まあ、それをやっていくんですけども、ちょっと行っていないこっちの方行きます。なんか敵が反応したか。おいしゅー、おー、デカブツ保険会、うりゃちょい、オッケー、何も落としてへん、オッケー。シアンさん、勇猛果敢に挑んでいきますよ。ほら俺も挑むけどね。うりゃ、オッケー、危ねえ、こっそりと来るところ、おーおーおお、やるね、シアンさん。まあまあ、物を漁るのが、まあ、このゲームの醍醐味でもございます。オープンワールドですんでね、この手のやつは大概スカベンジしますからね。なんか佇んでますね、お姉さん。よいしょ、うりゃ、なかなかこけてくれないよ。おお、おネイルハンマーもっともらっとこうか。この辺の打撃武器は私、サム B の得意とするところでございます。なんか知らんけども飽きましたが、まあとりあえずそれは置いといて、アルコール、アルコール、ん？取れてない。ほい。アルコール取っとこう。さあ扉。声がしてるね。はい。中にいる。では。お、一発で開いた。おお、怖い怖い。おう、なんかやられちゃったわ。おほほ、いやー、神さん勇猛果敢ですわ、いつも。エナジードリンクちょっと飲んどきます。私もね、やられたままではちょっと嫌なんでね、アルコールは取っときましょう。モロトフカクテル作るのに必要。ラージネイル、ネイルかな、まあいいや、取っとこうかな。はい、ウダンバトン、木製の棒、木の棒やね。カンフード、ほい。あ、今ネイルハンマーを持ってるな。あ、
パドル、とりあえずパドル壊れちゃったのかな。というわけでここのエリアはとりあえずいいかな。必要なものは、必要なものっていうか、まあそれなりにものは拾ったように思うんでね。てなわけで戻って本筋を行きましょうか。復活してはります。おりゃ、保険かい。おお、おほほ、9ドル私いただきます。なんか缶ドリンクね、スポーツドリンク、スポーツドリンクっていうかエナジードリンク、レッドブル、私はほとんど飲みませんね、実際の私はね。というわけで、まあ右下のところのミニマップのところにね、選択しているクエストの場所へ導いてくれる線が出ております。それに従っていけば、まあその場所に行き着くことができるということです。まあ今のところ本筋しかね、受けていないんで、本筋だけですね。持ち物。まあいいか。そしたら変えてみよう。ヘビーパイプ、パイプ鉄パイプにしよう。これは木の棒。このアイコンの表示見てたらトンファーみたいに見えますが、ただの木の棒なんでしょうな。取らなくてもいいです、普通によく落ちてるから。エナジードリンクの、横からなんか持っていかれた気がするが、まあいいです。エンプティー空ですな。ケイおいで、佇んでますね。なんかすごい持ってるぞこいつ。なんか刃物ですわ。どうぞ。刃物はね、シアンさんのね得意とするところになりますんでね。こっちか。これ絶対生きとる。生きてなかった。死んどった。お前は生きとったか。うりゃ。オッケー。スティールレッド、なんかよくわかりません。何か。ソープ。石鹸。よし。後ろ来てるぞ、後ろ来てるぞ。溺れるか。溺れろ。あ、溺れなくなったかな。前溺れてたはずなんやけどな。相手なんか殴られてる。溺れにくくなってる気がするな。前作の時はですね、こう水の中でひっくりこけさせるとですね、そこで溺れて死んだんですけどね、なんか息が止まってるのかな、もう今は完全に死ななくなってるね。OK。今作では死なないような気がしますが。生きとったんかい。モロトフカクテルいただいておきます。モロトフカクテル、手榴弾じゃねえ、あのあれ火炎瓶、
火炎瓶ですね。お、なんかおるぞ。蹴り蹴り、お、どこどこ、お、そこか。おう、ちょっとなんか飲むもんでもあればもらいたいな。あった、1個いただき、多分シアンさんの分もいけるかな。ここ開けていきましょう。音はしないってことはいない。なかなか一発で決まることはない。結局3発。 OK、 これいろんなものが、ライターね、これスカベンジしていろんなものを作れるんでね。とはエナジードリンクの関係でパドルが上にかかってて、こんなか、スクラップのメタル、金属のスクラップやねがありますと。こんなん取れたらええねんけどな、消火器な、取れない。OK かな。ほなまあ行きましょうかね。すまへんな。よし、どう行くんやったっけ。こっちからでも行けた。元のコースやけども、また復活？OK、 復活したよね。こっち、そっちやね。間違うたかね。こっちやね。ここか。物、お金。おい。エンプティー。で、オープンして、お金いただいて、あ、来ました。What the fuck? Oh god. Oh god. まあ、目的地ですけどね。ここにおっちゃんが一人。ラスティパイプ、パイプね。ナイフですわ。刃物は神さんの方が取ります。話だけ聞いておきます。What the fuck do you want from me? I had no choice. 悲しい叫び。家族が餌食になったんでしょうね。やっぱりこれ、私を殺してくれなどという感じで言うとおります。ここ目的地ですね。この中にキーカードがあるということでございます。よし。OK。やられてはいないからエナジードリンク別にいらないんでね。ありますけどね。ここを破壊。ほい。なかなか一発で決まらへんな、ほんまに。ピッと。3発か、結局。ほい。OK。え、うん、いつの間に。うりゃ、これキーカードいただき、カードキーもぜぜいただいて、なんかあるかと言うたら何もない。おい、ということでございますね。一旦戻りましょうかね。おっちゃんがまだ喋っておりますが、まあ戻りますが、この辺は
死んではります。こんなところでこっちから降りてみようかな。なんかいるかいないか。落ちてへんな、なんもな。まあこうやってスカベンジするのが一つの目的ではありますんでね。物が積み上がっとる。よし、開けたらいいのかな。ああ、どっちのキャラでも取れるような感じですね、大概のものね。ただ敵が死んだ時に落とすものはキャラどちらかのキャラが取って終わりみたいな感じですな。お、後ろ危ない危ない。物に気取られるとね、襲われるんですね。取った前あまり遠くまで行くとね、危険が危ないんでね。なんかなんかこれはただの木の板やけども、あ、ここにあった。ほい、ナックル、ブラスナックル。こう上登れるんじゃね。登れた登れたこのとこ登れたんやね。え、登れたから言うて何かあるわけでもないっすが、まあただ登れただけっちゅう感じやね。はい、よいしって。どこ行った。あ、そっちか。ほな、まあ戻りましょうかね。来た方に行きます。シナモエのおっちゃんとかね、他の人たちがいてる場所に戻りたいと思いますね。ほいほいほい、お、プール敵おりますな。こいやこいや、おりゃあ、いた、鼻振られたわ。けい自分からいて殴られてた世話ないですけども、はい。ここにもいてるのかなと。開かないね。なんか身構えたということ。あ、おっとった、あ、いた。オッケー、わ、おっと、もっぱつて、オッケー。はい、空いてる小屋が、コテージが、ID カード、何かの ID カード、収集物かな、よくわかりませんが、はい、ここにエナジードリンクあります、飲んどきます。なんか声が聞こえますね、フラッシュライト。
お、いつの間に生きとったんか。どっから来てるか分かれ。うん、これはエロプレイをしてるときにこのプレイ中に噛まれちゃった系のパターンやねお姉ちゃん、まあまあプレイもほどほどにと。スティックですな、棒ですわ。ラスティパイプ、錆びたパイプいらんかな、置いとこかも。持っててもいっぱい、てもう荷物いっぱいやしな。お金だけ持っときます。もう今アルコールは持っといたらいいし、エナジードリンクも今のところは大丈夫。ラジカセ、ラジカセかただの。あ、またまた、うおお、うりゃいい、よく復活するね。うん、というわけでこちらフラッシュライトも切っとかなあかんな。これでいいのか。うりゃうり、とどめじゃ。オッケー、まあなんも情けですね。これもパイプやね、ただのね。生きとったんかい。オッケー、死んでるの、これは死んでるね、いくらなんでもね。え、あ、こいつは死、倒れんかい。ケイ、このゲームね、フレンドリーファイヤーがねないんで、自分の攻撃が味方に当たるっちゅうことはないから、その辺はやりやすいですね。喧嘩にもならへんしね。こっちやけど、一匹おります。はい。なかなか倒れ。無理。オッケーですな。エナジードリンクいらんしね。あ、これ鉄パイプか。で、ここ前に来たとこ、さっき行き品はこっち行ってということですね。こっち帰り道ここね、だからね。さあ戻ってきましたですわ。こっちから降りたらいいのかな。おーい、うん、これでもいいねはい、戻ってまいりました。というわけで、シナモイのおっちゃんに、カードキーを渡します。はい、 You did it? All right. Thanks to you, we might all just make it. はい、レベルアップもしましたね。ネイルズモッド、これ設計図になるのかな。タップダンスみたいに動いてます here, と。で、新しい依頼を受けておきましょう。はい、エクソダス、ネイルズモッド、エクソダス、ゲットゥーザライフガードタワー。Yeah. ライフガードタワーを取り戻せというミッションになるのかな。 There should be a working radio inside.
まあ、とにかくライフガードタワーに行かないとね、カードキーを持ってそこを開けに行くというミッションになります。あと多分こっちに、ミニマップにね、ビックリバーが表示されてますけども、それが、そのクエスト依頼があるという印になってますんで、このおっちゃん スティーブン依頼受けときます。I should have listened to Maggie and left with James and the others. They probably found a way off the island by now. Maybe there's still time to find them. If you're out there and you see Maggie and the others, could you let me know where they are? Hey, the Lost. Find Maggie and tell Stephen her location. Maggie を見つけて、そこのスティーブンにその場所、彼女の場所を伝えろというミッションを受けます。Okay. Ah, thanks.I'll be here. マギーっていうの多分奥さんかなんかやったと思います。はい、やられてないから別にエナジードリンクいらないということですね。よいしょ。はい、いうわけですね。この夫婦でしょうなこれね、この夫婦たちのためにも頑張りましょうか。まあというわけでですね、キリがいいところになっておりますんで、今回ここまでということにしておきましょう。次はライフガードタワーに行って、そのライフガードタワーを確保するというミッションをやっていこうと思いますんでね。はい、というわけでございます。どうもご視聴ありがとうございました。よろしかったらまた次回も見てやってくださいね。バイバイ。なかなか楽しいゲームでございます。はい、どうも。